いやー、そろそろ秋の着こなし何か開拓したいな。インスタだとか YouTube だとか TikTok 見てると、いろんな素敵なコーディネートを紹介されてるけども、どれもちょっとハードルが高くてなかなか再現しづらいんだよな。もっとベーシックで使いやすいコーデ誰か教えてくれないかなと思ってる皆さん、こんにちは、スタイリストの大山俊です。今回の動画なんですが、大人の秋の定番コーデ参戦というテーマでお届けをしたいなと思っています。まあ、冒頭にもお伝えした通り、結構ですねファッションの情報はいろんなところにですね溢れているんですが、まあ、どれもですね結構センスのいい発信が多いので、かっこいいんだけども自分に取り入れるとなるとどうやればいいのかわからないという方少なくないのかなと思っています。一方で僕のチャンネルというのは派手さはないんですけども、ベーシックさを軸足としながらですね様々なスタイリングをご紹介しているので、まあ、再現性はある程度高いのかなと思っています。そんなですねベーシック担当大臣の大山俊がですね、今回は秋に適したですね大人コーデを3つご紹介したいと思っていますので、よかったら皆さんの今後の着こなしの参考にしていただきたいなと思っています。今回使っているアイテムは基本的にですねユニクロ GU グローバルワーク無印良品、このあたりの価格帯の抑えめのショップからセレクトショップのオリジナルですね、このあたりで買い揃えることができるので比較的再現しやすいかなと思います。これからファッションを楽しむには最適な気温になってきますので、まあ、ぜひ今回の動画を参考にしながらですね秋の着こなし存分に楽しんでいただければなと思っています。こちらチャンネルでは大人男性に向けてメンズファッションの基本なるべくわかりやすく解説をしていますので、よかったらチャンネル登録の方もよろしくお願いします。それでは早速行ってみましょう。はい、ということでここからはですね具体的に秋の大人の定番コーデ皆さんにご紹介したいなと思ってるんですが、まず一つ目はですね個人的に一番使いやすいのかなと思っているコーディネートなんですが、まあ夏の終わりから秋の初めにかけてですね、このようにT シャツの上にさらりとシャツを羽織るようなスタイリングというのはかなり使い勝手がいいんじゃないのかなと思います。まずベースに持ってきてるのは白の無地 T シャツですね。これユニクロ U の最もベーシックな白 T になります。まあ、その上にですねこのようなストライプシャツを重ねてみました。最近はこのように本来はビジネスで使うことが多かった小綺麗なシャツを少しオーバーめなサイズ感にして、ストライプであっても細かめのピッチではなくて割と大胆な太さのものでですね作ってるものが増えてるかなと思うんですが、まあ、このような形のカジュアルなシャツをですねうまく主役に使いながらコーディネートを組んでみました。まあ、ポイントとしてはサイズ感ですね。シャツはあまりこうジャストに着るというよりは少しゆとりを持たせた方がバランスがいいんじゃないのかなと思っています。今僕が着てるのは自分のとこで作ってるやつで、もうちょっと在庫がないので、まあ、似たようなものをですね概要欄にリンク貼っておきたいなと思うんですが、腕はですねちょっと軽くまくって第1ボタン第2ボタンも開けてですね内側に白 T を軽く覗かせてあげるぐらいが、まあ、リラックス感があって良い着崩しになるのかなと思います。そしてボトムスに関してはですねいつもだったらブラックのパンツを合わせがちなんですが、今回はですねグレー系のパンツを合わせてみました。こちらは今季のグローバルワークのですねアーバンスラックスのちょっとゆとりのあるバージョンのやつですね。これのグレーがかなり雰囲気が良かったので今回は合わせてみました。ブラックのスラックスでももちろんいいかなと思うんですが、よりシャープな雰囲気にしたければブラック、少し柔らかさを出したかったらこのようなグレーも割と相性がいいかなと思うので、まあ、ぜひ皆さんも試していただきたいなと思っています。で、足元はですね首元のホワイトとリンクさせるようにですね白系のレザースニーカーですね、まあ、今回はジャーマントレーナーを合わせています。まあ、このようなベーシックなスタイルは結構ですね大人世代にはハマりやすいですし、体型もそこまで問わずに使いやすいと思います。痩せ型の方からちょっとぽっちゃりめの方でもシャツというですね張り感のあるものは体のラインをうまく隠してくれるので割とバランスよくハマってくれるのかなと思います。まあ、僕はこのようにですねシャツのスタイルが大好きで、特に T シャツの上にアウター感覚でさらりと着るような着こなしをすると気軽にですねカジュアルさと綺麗めさをですねうまくミックスした着こなしが実現できるので、ぜひ皆さんもトライしていただきたいなと思っています。はい、続いて2つ目のコーディネートなんですが、今度は主役をですねシャツからカーディガンへと変えてみました。かなりですね雰囲気変わってくるかなと思います。僕はですねこのような T シャツにカーディガンみたいなスタイルをよく秋に取り入れるんですが、
これまたですね、簡単に再現しやすいので、ぜひ皆さんにもトライしていただきたいなと思います。まず内側に着てるのは、これですね、結構細かめのボーダー柄になっているんですね。ブラックとホワイトの2色で構成されていて、ボーダー柄なんですけども、子供っぽく見えないのが特徴なんですね。似たようなものがユニクロ U でも売ってますので、ぜひ皆さんにもトライしていただきたいんですが、これがですね、割と内側に持ってくると程よいアクセントになるので、使い勝手がいいんですね。まあ、こちらを内側に着て、その上にですね、カーディガンを着てみました。こちらはですね、先日ご紹介した GU のですね、ワッフル地のカーディガンで、色はダークグレーですね。これが非常によくできてるんですよ。もう本当にね、セレクトショップのオリジナルと同じぐらいの雰囲気で仕上がってるので、なかなか使い勝手がいいんじゃないのかなと思います。ちょっとですね、生地は厚みがありまして、体のラインを拾わないところと、肩も落ちていて、今のトレンド感溢れるようなサイズ感になってるのが非常にバランスのいいポイントかなと思っています。で、上半身はこちらのダークグレーがあるので、ボトムスはですね、ちょっと綺麗めにですね、ホワイト系のデニムを合わせています。まあ、このような白パンっていうのは、春夏のイメージが強いかなと思うんですが、結構秋冬でも使いやすいなと思ってまして、というのも秋冬って結構重たい色味がですね、多くなってくるので、まあそんな時にボトムスをオフホワイトだとか、こういったものを使うことで、パッと華やかな印象になるので、まあぜひ皆さんもですね、秋冬も継続で、このようなホワイト系のパンツを合わせていただくといいんじゃないのかなと思っています。で、足元なんですが、今回はですね、久々に革靴ですね。これ最近購入したものになるんですが、クラークスのワラビーゴアテックスですね。そちらを購入しました。まあ、たまにはですね、革靴履きたいなという気分の時に何がいいかといろいろとですね、リサーチしていたんですが、まあ、なるべく堅苦しく見えすぎないようなものがいいなと思ってまして、素材はスウェードでカジュアル感があって、先端も尖ってないので、割とこう柔らかい雰囲気でカジュアルシーンにも溶け込みやすいのがこのワラビーの特徴なのかなと思っています。白パンが持つ小綺麗な印象に対して、こういったブラックのシューズで少し引き締めてあげるという形で、今回はコーディネートに取り入れてみました。まあ、正直ですね、このようなクラーツのワラビー的なものがですね、GU でも気軽な価格で買えるようになっているので、まあ、そちらで代用していただくのもいいと思いますし、あとはボトムスに関しては、ユニクロでタックワイドパンツのですね、コーデュロイ素材のものが置いてありますので、まあ、そちらで代用していただければなと思っています。シャツに比べるとちょっとリラックス感のあるようなカーディガンスタイルも結構ですね、再現しやすいかなと思うので、ぜひ皆さんもトライしていただきたいなと思っています。はい、続いてラスト3点目の着こなしなんですが、今回ご紹介する3つの中で最もカジュアルでスポーティーな着こなしになってるかなと思います。主役にしてるのはこちらのナイロンジャケットですね。皆さんにとってもご存知のノースフェイスのコンパクトジャケット、今回はですね、ちょっと新色を購入しました。ニュートープという表記なんですが、まあ、いわゆるオリーブ色のですね、こちらの色合いがなかなかですね、秋冬にはいいかなと思って今回買い足したわけなんですが、もう抜群に良かったですね。割と使い勝手がいいなという印象なんですね。とは言っても結構僕はこのようなナイロンジャケットはブラック一筋で他の色ってほとんど買ったことがなかったんですね。まあ一番王道的な色合いの方が飽きずに使えるので、まずはですねそういったものがあると便利かなと思ってたんですが、結構このオリーブ色ですね、割と使い勝手がいいんですね。これなぜかというと、僕はですね普段からこのブラック系のパンツを履くことが多いので、ブラックのパンツに対してブラックのコンパクトジャケット、これまたもちろん相性悪くはないんですが、ちょっと重たい雰囲気になってしまうんですね。一方でこちらのコンパクトジャケットをオリーブに変えてあげると、ブラックとの相性がめちゃくちゃいいんですね。上半身の色合いで少し人との違いを出してあげて、ボトムスでギュッと引き締めるというバランスが簡単に作れるので、なかなかですねこのニュートープという色合いは割と使い勝手がいいし、クロート見えするのでおすすめしたい色合いかなと思います。相変わらずコンパクトジャケットはコンパクトと言いながら少しサイズ感緩めの設定なんですね。身長164センチ53キロの僕で、こちらは M サイズを着ていますが、ちょっとゆったりめですね。僕の中でのノースフェイスのイメージは、ちょっとこう、ジャストサイズのイメージが強いので、その中では、今っぽいゆとりがですね、ちゃんと設計されているので、着るだけですごく街着っぽいようなアプローチになってくるんじゃないのかなと思います。このようなナイロンジャケットの内側は、もう T シャツですね。まあ、シャツとかで合わせることもできるんですよ。白系のバンドカラーシャツなんかと合わせるのもいいんですが、もうシンプルにここは T シャツを合わせています。今はちょっとプリントの入ったものを着てますが、もちろん無地 T シャツだとか、先ほど着ていたマイクロボーダーの T シャツとかでも相性がいいかなと思うので、そのあたりはいろいろとトライしてみるのもいいと思います。まあ、ただ今回は白系のプリント T シャツを着て、
ブラックのパンツでギュッと引き締めるというようなコーディネートにしています。で、足元なんですが、今回はニューバランスのグレーを合わせてみました。これもいろんなものが合うんですよ。もちろん白系のジャーマントレーナーとかでも合いますし、クラックスのワラビーみたいなものでも合うんですが、結構僕の中ではノースフェイスとニューバランスって相性がいいなと思っていまして、一緒にコーディネートの中に入れてあげると、割とこうシームレスにつながるなと思っているので、今回は王道的なグレーのニューバランスのスニーカーを合わせてみました。まあ、ぜひ皆さんのお持ちの白系のレザースニーカーとかでも全く問題ないので、こういったスタイリング試していただきたいなと思います。まあ、これは秋の中でもアクティブに過ごしたい日ですね。僕の場合は子供と公園で遊ぶだとか、そういった時にはこのようなラフなアウターが1枚あるとすごく便利です。雨風にも強いので、そういったまあアクティブな場面にも使えるというところで、まあ、ぜひですね、スポーティーな着こなしだとか機能的な着こなしが好きだという方は、このようなスタイリングも試してみていただければなと思っています。いや、いかがでしたでしょうか。皆さん、今回の動画では大人の秋のベーシックコーデ参戦というテーマでお届けをさせていただきました。まあ、どの着こなしもベーシックで取り入れやすいかなと思うんですが、まあ、テイストがそれぞれ変わってくるかなと思うんですね。一つ目のシャツコーデは割と綺麗めな方向性だったと思いますし、二つ目のカーディガンスタイルは少しカジュアルな雰囲気で少し許さなるような着こなしだったかなと思います。そして三つ目のナイロンジャケットを使った着こなしはスポーティーでアクティブなイメージだったと思います。それぞれですね、シチュエーションによって使い分けるのもいいと思いますし、どのテイストが好きかというのは分かれるところかなと思うので、まあ、ぜひ皆さんもですね、今後の着こなしの一つを参考にしていただければ、個人的にも嬉しいかなと思っています。これからもですね、こちらのチャンネルでは大人男性に向けて、メンズファッションの基本、なるべく分かりやすく解説をしたいなと思ってるんですが、普段の動画の中では、なかなか取り扱うことがないですね、セレクトショップのオリジナルからドメスティックブランド、または専門ブランドですね、アイテムに関しては、僕はもう一つ上してます、YouTube のメンバーシップチャンネルの方で詳しめに解説をしています。週に2本のオリジナルの動画と、それに加えて週に1本ライブ配信をですね、行っていますので、気になる方はですね、こちらの動画の下の概要欄の方からチェックをしていただきたいなと思っています。また普段なかなかゆっくりと動画を見る時間がない方のために、オンラインサロンの方も展開しています。こちらの方では、写真と文章ベースでおすすめのアイテムをですね、毎日僕の方でも投稿をしています。また僕以外の専門家の方もですね、記事を書いてくれていたりだとか、参加者の皆さんも気軽に記事をアップすることができるので、おしゃれが好きな男性が集まって楽しめるようなコミュニティになってます。気になる方はこちらも概要欄の方からチェックをしていただければなと思っています。以上、スタイリストの大山俊でした。また次回の動画もお楽しみに。